ろしくお願いいたします。勝つためには S 社の主張が間違っていると裁判で認めてもらう必要があります。私たちが主張する開発の経緯はこれです。父が生理クーラー理論を思いついたのは2000年。その後、胡桃沢さんと共に服の生地やファンの開発に取り組み、ついにできましたね。2004年、ファン付き2人の服が完成します。そして2005年、10万着の大量生産に踏み切ります。この時、S 社に服の製造を委託したのです。しかし、S 社の主張は全く異なるものでした。2002年に S 社が独自に開発をスタート。さまざまな実験データを蓄積し、2005年に製造開始。そこに私たちの分野はほとんどないというのです。開廷します。S 社は大手ユニフォームメーカー。その資金力は私たちと比べ物になりません。うわそしてこちらが対応しきれないほどの証拠を次々と出し、裁判は長期化したのです。そっか、それ検証しなきゃいけないから、こっちは。従業員の証言、取引の書類、販売パンフレットなど、その数316件。うわその全てに対応しなくてはならず、裁判にかかる費用や労力が経営を圧迫しました。まだ当時20人ぐらいの従業員の会社でした。もちろん知的財産分野ではないです。で、そういう会社がこういう専門の訴訟に提訴された時のインパクトは計り知れないものがあって、想像を絶するぐらいの大変です。何か役に立つか。ありがとうございます。この時役に立ったのは、胡桃沢さんが保管していたファイルでした。これが一番最初の頃の実験データなんだ。大量のデータや設計図など、長年開発してきたことを裏付けるものであり、一部が証拠として採用されました。いや、もうこれでいけるでしょ。最初に冷却衣服っていう名前がついたのが98年ですね。さらに強く主張したのが、